九龍半島から香港島に渡り旅を続ける。滞在するのは香港島の東側、ティンハン駅の近く、大阪にあるミニホテル、リトル大阪。香港島の大阪というところにあるリトル大阪というホテルに着きました。以前も泊まったことがあるんですが、すごく可愛くて好きなホテルです。ではルームツアーをしてみます。ここは一番スタンダードなお部屋でガーデンビューになっています。下になんか屏みたいなものを見下ろせます。ベッド、飾ってる絵が可愛いです。ワインセラーみたいなのとがあります。これどうなってるの？クローゼットですね。そしてこちらがバスルームです。バスルームはこのようにシャワーだけですが、こんな感じになっててとても綺麗でおしゃれです。でここはアメニティとかカードとか可愛くて、こんな感じで動物の絵が使われています。トラと竜、猿、グース、これもまた可愛いです。この周辺の大阪というところはローカルエリアなんですが、いい感じのカフェとかも何軒かあって、少し休んでからこの周りにブラブラお出かけしてみようと思います。晩ご飯を食べに出かける。ホテルからブラブラ歩いて行ける牛すじ麺の名店。小さな店内にお客さんがいっぱい。開店は早いのですぐ入れた。みんな相席でさっと食べて出ていく。意外とメニューが多くて迷ったけど、初めてなので看板メニューの牛バラ麺にした。現地の人に人気の店らしい。見るからに濃いスープ。余分な油分は取り除かれ、すっきりしながらもしっかり出汁が出てる。肉はよく煮込まれた牛肩バラ肉。噛み応えのある肉を咀嚼するたびに肉の味わいがじわっと広がる。美味しいスープを吸い込んだ柔らかいライスヌードル。この優しい食感と旨味にめちゃくちゃ癒される。まろやかでしみじみと味わい深いスープが胃に染み込んでいく。途中でちょっとずつ味変。香港のラー油は辛い。韓国で日々辛いものを食べていても油断しているとむせ返るくらい辛いから少しだけ入れる。相席の欧米人の青年がこの赤い酢を入れて食べているので、彼を信じて入れてみる。これで合ってるのかわからないけど、素直な味のまま食べてもいいけれど、ラー油のパンチと赤酢の柔らかい酸味で味が少し引き締まるのもいい。とにかくほっとするような美味しさの麺だ。ごちそうさま。めっちゃくちゃ美味しかったです。
牛すじ麺の他にもカレー牛すじ麺とか、汁なし麺とか、あと牛すじ担々麺とか、いろいろ意外とメニューもあって、あと隣の人が頼んでたパリッパリに揚げた手羽先とかもすっごい美味しそうで、ちょっともう残りの日程毎食通っていろいろ食べてみたいと思うくらいでした。美味しかった。ホテルでのんびりしようと思ったけど、地下鉄に乗ってすぐ隣のコーズウェイベイに出かけることにした。せっかくの一人旅、ちょっとぐらい羽目を外してみたい。コーズウェイベイは大きなデパートやモールが集まった活気あふれるショッピングとエンターテインメントの街。夜遅くまで眠らないこの街で牛乳プリンを食べる。香港の牛乳プリン2大名店の一つ。プリンの味の種類も多いし、ドリンクや麺、サンドイッチなどの軽食もいろいろ。看板メニューのダブルスキンは表面に牛乳の膜が乗ってる。牛乳に卵白を混ぜて緩めに蒸したプリン。つるつるとろりと口で溶ける。その後にほんのりした甘みが広がってくる。牛乳を2倍に濃縮したような豊かな風味とコク。プリン一つでこの値段はちょっとびっくりだけど、こんな昔ながらの素朴なプリンが今でも街中で愛されているというのがいい。夜遅くまでにぎわうプリン屋さんでの夜プリンもなかなか味わいがある。おはようございます。朝の7時半です。これから、出かけてご飯を食べて、今日は香港島の方のいろんな場所を撮影しようと思います。行きましょう。台空駅の近くにある昔の香港マンションを彷彿とさせる有名なフォトスポットに向かう。その前に美味しい朝ごはんも食べなくちゃ。目指すマンションの1階に入っているおかゆの名店。ここでも相席で、麺やサイドメニューもあるけど、やっぱり定番のおかゆが食べたい。ピータンと豚肉のおかゆ。米粒の形がほとんど残らないくらいよく煮込まれたおかゆの中に、赤身の豚肉ときれいなピータン。とにかく出汁が美味しい。豚骨と貝柱でじっくりとった出汁と溶けた米が口から胃袋にとろとろ流れ込んでいく。咀嚼しなくてもこの美味しいものが胃に流れ込んでくるのは赤ちゃんみたいに甘やかされている気分。肉もピータンもたくさん入っていて大粒で新鮮。とっても美味しいおかゆ屋さんだったけど、私が訪問した半月後にご主人が引退して閉店してしまい、これが最後の一杯になった。左側にあるのが通称モンスターマンション。ここから敷地内に入っていく。1972年竣工の5棟の建物からなるこのマンションは、低層階は商店、高層階は住居になっている複合施設で、今も住民の日常生活が営まれている。2012年にフランス人写真家が発表した写真集で注目され始め、その後映画やミュージックビデオの撮影地にもなり、今ではたくさんの旅行客が写真を撮りに訪れる。香港島の東側、台空というところにある通称モンスターマンションに来ました。
ここは香港の古いマンションが何棟も密集して残っているところで、私のイメージの中の窓の外に室外機がいっぱい出てて、物干し竿に洗濯物がかかっててっていう風景がそのまま残っています。マンションの住人がふらりと立ち寄る漢方ドリンクスタンドを横目に、モンスターマンションを出て香港島北側を東西に走っているトラムに乗る。観光客だからできれば2階の一番前に座りたい。ラッキー。トラムの窓からの景色って映画のワンシーンのようで、何回乗っても見飽きない。ノースポイント。ここでは道路沿いにローカル市場がある。肉屋、魚屋、八百屋、調味料の店や乾物屋を眺めていたら、人々が行き交う細い道路の向こうの方から、底のけ底のけとばかりにトラムが走ってきて去っていった。ついでに近くのフェリー乗り場へ。入り口あたりでは海産物をいろいろ売ってる。店の神棚と看板や標識のレトロな文字がかわいい。地味すぎるけど私の好きなフォトスポット。セントラル。高層ビルが並び立つ洗練された街。写真集や香港グッズがたくさん揃っているショップ。ビルの構造が複雑すぎて二度とたどり着けなさそうな店。レトロ香港の写真集。ポスター。写真が綺麗なグルメ本やレシピ本。眺めるだけで楽しいやつ。他ではなかなか見ないような香港グッズがあれこれ揃ってる。何を食べようかとブラブラ歩いていたら、通りかかったポッティンジャーストリート。ゆるい石段の両側に露店が並んでいる。多くの映画やテレビドラマのロケ地になった場所。アヒルが6ドル、8ドル、10ドル、12ドル、15ドル、20ドル、25ドル、28ドル、30ドル。エビワンタンの名店の近くに来たので思わず飛び込む。創業100年の老舗。やっぱりこれを食べに来ると香港に来た実感が湧く。細くてゴワゴワしている卵麺。日本だと麺を噛み切らないのがマナーだと言うけど、こればかりは噛み切らないとお椀の麺が一塊になって全部口に入ってくるので、噛み切るしかない。この店の麺はコシもありつつ滑らかで食べやすい。エビワンタンは毎日でも食べたいくらい好きだ。ここのはワンタンの粒は中くらいの大きさ。薄い皮の中からはじけるエビの食感はやっぱり癖になる。干しエビと干しヒラメで取ったスープは丁寧に雑味が取り除かれ、すっきりしながらも濃い旨味が味覚を直撃する。うまいという言葉が出るまで一瞬のためらいもいらない。香港の食べ物って全力で美味しいと再認識させられる。我要再加个牛腩面。
一杯がかなり小ぶりなので追加注文した牛すじ麺。こちらは醤油スープ。肉は漢方薬剤で柔らかく煮込まれている。このスープもやっぱり旨味が濃厚で、卵麺と牛肉ととても相性がいい。パラッと散らされただけのネギの風味もよく効いていて、エビワンタンの海鮮スープとはまた違う魅力が楽しめる。お腹も満たされて少し歩こうとしたら、うっかり近くの屋台通りを通りかかってしまった。お昼時のにぎわいと中華鍋を振るう音、あたりに漂う美味しそうな匂いと湯気、そしてあろうことかまだいい具合にテーブルも空いている。行くしかない。テーブル数は結構あるのに、この小さな厨房で全てをさばいているのが偉大すぎる。ブルーガール。この風景一日中見ていられる。豚スペアリブとピーマンのトーチ炒め。柔らかくてプリップリ。タレは豆の発酵調味料トーチの熟成した味わいが効いてる。味付けはかなり濃いんだけど、その分ご飯がガンガン進むザ大衆飯だ。スペアリブおいしい。お昼時はこうしておかず一つとご飯を頼めば一人ランチにちょうどいい。ピーマンと玉ねぎは最後にさっと炒めてあって、風味と甘みが引き出され、脂の乗ったスペアリブを中和している。このタレだけでもご飯いける。連休に照らされる夜の雰囲気も最高だけど、お昼時に近くの会社員や工事現場のおじさんたちがお昼ご飯を食べているにぎわいもすごくいい。香港からどんどん姿を消しつつある屋台の老舗、ずっとこのまま残っていてほしい。朝から食べ歩きっぱなしなので、賑やかなセントラルから一旦離れて、静かな大飯で午後を過ごす。小さなエリアのあちこちにある小さなカフェで、コーヒーを一杯。不思議なラテアート、これなんだろう。飲んじゃったけど、ペガサスだったかもしれない。夕方、夜景を見に行こう。香港の夜景を楽しむにはビクトリアピークやスターフェリーがあるけれど、今回は一番手軽に海沿いの観覧車に乗ってみる。一つにつき6人の相乗りだ。窓からは香港島の夜景も、九龍半島側の夜景も一望できる。一周だけかと思ったら、すべての箱にお客さんが乗って一周回って、またみんな降りるのに合わせて 2,3 周回るので、最後あたりは晩ご飯のことで頭がいっぱいになった。いつも行列で諦めてしまうロースト肉の店に行こう。やっぱり並んでるっぽいけど、このくらいなら待てそうです。やった。
ミシュラン一つ星の名店。なんと閉店間際でテイクアウトのみだった。お腹が空きすぎたので帰り道にある市場のフードコートに駆け込んだ。たくさんの地元客でにぎわってる。品数が多すぎて選べないので私の大好物2つを注文した。乾杯。今日もよく歩いた。またやばいの来た。牡蠣の天ぷら山のごとし、麻婆豆腐海のごとし。ロースト肉に振られて近くの市場の2階のフードコートに来ました。めちゃくちゃ人でにぎわってるので地元の人には人気のお店のようです。ミルキーで味の濃い牡蠣にふわっとした衣。牡蠣の揚げ物が好きなんですけど、もう山のような量で。フルフルのお豆腐たっぷり。麻婆豆腐美味しい。そんなに辛くなく油も多くなくて割と馴染みのあるおなじみの味の麻婆豆腐です。おいしい。麻婆豆腐美味しいよ。豆板醤ベースに滑らかな豆腐とひき肉。庶民的で安心できる味で永遠に食べられる。なんかただカツを揚げてるだけじゃなくて下に卵っぽい部分が、卵絡めてるのかな。卵っぽい部分が牡蠣の天ぷらと牡蠣オムレツが同居してるような感じで、牡蠣は小粒の味が濃いタイプのやつ。この卵部分美味しいな。不思議な食べ物で、これが魚醤を薄めたソースです。塩味はここでつけるらしい。あらあら、下の卵部分がもちもちっとしてて、謎のオムレツパートが美味しい。大陸の方の麻婆豆腐はもっと油が多くてしびれる辛さだけど、これは本当に飲み干せるくらい日本人にも馴染みのある味。私の好きな食べ物1位2位を争う麻婆豆腐を思い切り食べられて幸せです。この活気と大衆的な美味しい料理、冷えたブルーガールビールでとても楽しい晩ご飯になった。もちろん食べきれないから。帰りもやっぱりトラムでのんびり帰ろう。昼間のトラムもいいけれど、夜のトラムはさらに窓越しに見える風景がより香港らしく見える。さあ明日もしっかり歩いて食べよう。
最終日、早朝6時半。しまった、うっかりしていた。香港に来たのにヤムチャをまだ食べていない。どこでヤムチャを食べるべきか毎回迷うけど、今回は香港島の西の端っこ、海の香りがする町で、創業50年老舗のローカルヤムチャ屋さんに来た。なんと朝3時から営業していて、地元客でごった返す店。紙に記入して注文する方式。メニュー名がわからず困っていたら、然后那个烧麦对注文するとたくさん蒸している中から持ってきてくれる。厨房の方でも職人さんがひっきりなしに点心を包んでる。このように食器が出てくるので、熱いお湯でゆすぐ。シューマイ、エビ餃子、カスタードマン。これだよこれ。まずは天津会の花形スター、エビ餃子。少しぽってりと厚みのある素朴な皮の中にエビがしっかり詰まってる。新鮮なエビの食感もいいし、あんの味付けもちょうどいい。シューマイも外せない。しっかりこねられてむっちりしたひき肉の中に大ぶりに刻んだエビが入ってて食べ応えある。ヤムチャって美味しいのはもちろんだけど、やっぱり香港の空気を味わいたくて食べに来るから、早朝から地元の人でにぎわうこの雰囲気そのものがごちそうだ。そしてこの店の名物だというカスタードマン。なんか思ってたのと違う。私のイメージでは美味しいカスタードマンってカスタードがトロトロクリーミーで皮が香ばしくてふわふわなのかと思ってたんだけど、このカスタードはザラリとしてて甘い中に塩味を効かせてキュッと味を引き締めている。これって卵黄の量が多くてそのまま卵黄として固まっている感じ。団体客が来たので席替え。香港で相席はよくあるけど席替えは初めてだ。厨房がよく見えていい。それでこのカスタード、時々プツプツと柔らかい塊も混ざってる。皮はしっかり歯ごたえのあるタイプ。果たしてこれでいいんだろうか。美味しくて有名だというけど、これが伝統的なカスタードマンなんだろうか。頭の中がハテナでいっぱいになる。エビ餃子を食べても、シューマイを食べても、カスタードマンが気になる。でもなんだか食べれば食べるほどこの味が癖になってきた。独特なだけに逆にはまってしまいそうだ。次にこの店に来ても注文してしまうかもしれない。そしていつの日かやっぱりカスタードマンはここじゃなくちゃねなどと言ってるのかもしれない。とにかくもうこのカスタードマンのことしか考えられない。ヤムチャを食べてすぐホテルに戻るつもりが、時計を見ると8時前。8時オープンの人気カフェを独り占めできる時間帯だ。それでションワンで地下鉄を飛び降りた。中華なアンティークカップがかわいいハーフウェイコーヒーか。
それとも市場の中にあるローカルカフェで香港ミルクティーを飲むか。迷ってミルクティーにした。まだ静かなフードコートの中にある香港式カフェ。お目当ての看板の下の席に座る。レトロな瓶に入った香港アイスミルクティー。濃厚なエバミルクに渋みを恐れずに出した濃い紅茶をガツンとぶつけた香港ミルクティー。ここのはしっかり濃いけど渋すぎず甘すぎない絶妙なバランス。ひんやり冷たくほんのり甘い、香港の蒸し暑さの中の小さな幸せ。大半に戻り、ホテルをチェックアウトして、ホテルの隣の神様にご挨拶。今回も楽しくおいしい旅になりました。またこの町に来られますように。そして最後に、リベンジに向かう。開店15分前、やっぱり行列。でもこれならなんとか入れそう。今度こそロースト肉を食べる。ロースト肉を乗せたご飯は一人ご飯にぴったり。お昼はセットメニューがある。2種盛りのロースト肉ご飯、クリスピーポークとガチョウローストにした。三枚肉の皮をカリカリに焼いたクリスピーポーク。ガチョウローストのツヤもすごい。お肉を美しいと思えるってなかなかない。これはアプリコットソースをつけて、ご飯に肉のタレが染みているのもいい。皮の食感がすごい。そしてご飯。你在直播吗？直播，不好意思，谢谢，谢谢，可以吗？可以啊，谢谢。那你也尝一下，随便。谢谢。チャーシューもらった。チャーシューもらったライバーの女の子に。うまっ。我可以拍你吗？彼女はカナダから来た旅行ライバーで、名前は盆栽ちゃん。日本の盆栽が好きらしい。うわー、わかりました。すごっ。皮パリッパリ。真的好吃。すごい可愛いライバーの女の子に撮ってもらって、お肉も分けてもらった。お肉芸術。これはバラ肉の部分で、赤身のところにもさっぱりしたシンプルな塩味なんですけど、ちゃんと染み込んでて、この皮がもうパリッパリに焼いてあります。でさっきもらったあっちの方の肉もなんか皮がもうパリッパリなんですけど、あっちは薄めの皮をパリパリに焼いてあって、あれもめちゃくちゃ美味しい。あっちは塩味じゃなくて中華の煮込みっぽい味付け、香辛料かなの風味がついてます。ガチョウ肉はすごいしっかりした食感があって、その中から力強い肉の味が湧いてくるっていう感じ。鶏肉とはまた違うすごい力強い歯ごたえと味わいって感じです。もっと食べていいよと言ってもらいました。Thank you。 いただきます。すごい、これをつけて食べるそうです。
これもめっちゃ美味しい。谢谢，我要走了。啊，真的谢谢你，拜拜。啊，谢谢。バスに乗って海と街のコントラストを眺めながら空港に向かう。買いそびれてた旅の記念のマグネットとキャメルのかわいいタンブラーを買って今回の旅はおしまい。